は、耳鼻咽喉科医の中西遥です。この動画ではゾレアという季節性アレルギー性鼻炎の注射のお薬についてお話しします。今回は3つの話題についてお話しします。1つ目、アレルギー性鼻炎持ちの耳鼻科医である私が自分自身でゾレアを使用してみて、今年が2シーズン目だったんですけれども、効果や感じたことについて本音でお話しします。2つ目、今年2021年の花粉症シーズンに私が担当している患者さんでは新たに14名の方がゾレアを開始されました。今シーズンが患者さんで使っていただくのは初めてだったんですけれども、どんな方がゾレアを使っているのか、効果はどうだったのか、リピーターになるぐらい調子が本当に良かったのかということについてお話しします。3つ目はちょっと裏話的な内容になります。耳鼻科のドクターとか医療従事者向けの情報にもなるんですけれども、花粉症の症状がひどい患者さんにゾレアをご紹介しようかなと迷うような場合に、こういうふうに紹介してあげると受け入れやすいのかなと、そういう内容についてお話をしてみようと思います。花粉症で悩まれている方にとっても、こういうことを医師は気にしながら見ているんだなと分かっていただけるのは興味深いかなと思います。ちなみにこれらは全て企業案件ではありません。自由に話せなくなると困りますんで、あくまでも私個人の経験と感想として聞いていただけたらと思います。はい、では解説いってみましょう。では初めに、私のゾレアシーズン2体験記です。実は私耳鼻科医なんですが、ひどい花粉症持ちなんですね。花粉症がひどいから耳鼻科医になったっていうわけではないんですけれども、特に高校生くらいの頃は鼻水で溺れるくらいひどかったんですね。もう自転車に乗って学校行ったりすると、もう前が見えないぐらい、もう目がパンパンになって鼻水もダラダラっていう感じです。仕事柄アレルギー性鼻炎のお薬には詳しくなったので、医師になってからは市場に出回っている抗アレルギー薬はほとんど全部と言ってるぐらい自分自身で使ってみて、使用感を試してみました。お薬の使用感というのは個人差もあるので、私に効いたから良い薬とかそういうことではないんですけれども、私が自身のアレルギー性鼻炎治療にこだわってきた背景には、アレルギー性鼻炎をコントロールしておかないと鼻中隔湾曲症ですね、鼻の真ん中の壁もちょっと曲がってるので鼻づまりになりやすいということと、風邪をひいた後によく副鼻腔炎になってなかなか治らないということもあったんですね。放っておくといつも鼻が重くて詰まって調子悪いという状態になってしまうんです。そういうこともあって鼻のケアはよくしてきたんですけども、大学病院勤務の終わりの頃には杉の舌下免疫投与もやってみたんですが、当時は業務が忙しくて舌下免疫療法の継続するのもなかなか難しくて、途中で断念してます。あと私はヒノキの花粉症も強くあるんですね。そういうわけで舌下免疫治療でもコントロールがつかなくて、これまでは花粉症シーズンは抗ヒスタミン薬、ロイコトリエン気候薬、ステロイド点鼻の、3点セットですね、3剤を欠かさず併用してきました。それでも花粉の多い時期にはコントロール不良になることが多くて、日によっては目のかゆみも強いという状況でした。そんなわけで花粉症の治療は完全に自分の問題でもあるので、新しい治療はまず自分で試してみて、良いものは患者さんに紹介しようというふうにやってきました。ゾレアは2019年12月に季節性アレルギー性鼻炎について保険適用となったお薬です。もともと喘息では10年くらい前から使われてたお薬なんですね。私はゾレアがアレルギー性鼻炎に対する保険が通るようになって、初の花粉症シーズンだった2020年の春、去年の春にすぐゾレア使ってみたんです。あまりにもよく効いて本当にびっくりしたので、ゾレアの解説動画を別に作っています。概要欄に動画のリンクを貼っておきます。ゾレアは使用に関していろいろと制限があって、どこのクリニックでもやっているというわけではないんですね。医師にも一定の専門性が求められます。このゾレア、正直に言うと昨シーズンも一部の重症のアレルギー性鼻炎の患者さんにはご紹介していたんですけれども、私の施設では実際に使用に至る方はいらっしゃらなかったんですね。振り返ると2020年の春っていうのは新型コロナウイルスが台頭してきた初期の頃でした。当時すでに感染拡大の傾向ではあったんですが、まだ大阪の、私のいる施設周辺では稀で、どんなものなのか実際には全くわからないという状態だったんですね。ゾレアは私自身で使ったこともなかったので、どの程度効くものなのかもわからないし、コロナウイルスまで出てきたという状況では安易に進めにくいという背景もありました。花粉症のひどい患者さんにはこんな風に説明していました。今年は私が使ってみるから、よかったら来年の花粉の時期に考えましょう。よっぽど花粉症がひどかったら今年もできますよというような感じです。今年2021年の春は例年よりはスギ花粉症はやや少なめと予想されていたんですが、昨年2020年よりはやや増えるだろうということも言われていました。蓋を開けてみると、昨年は大丈夫だったのに今年は花粉症の症状がひどいと訴える患者さんが大勢来られました。前置きが長くなりましたが、ゾレアシーズン2、私の効果はどうだったのか、これはズバリ夢なのかと思うぐらい効きます。アレルギーのない世界に来ちゃった感じです。朝一から自分の鼻が両方すっきり通ってるなんて、しかも外に出ても目も全然かゆくない。
なんて花粉の時期にはありえないことなんですね。昨年初めてゾレアを打った時は翌日から鼻の奥の今まで通ったことないような部分が開通したような、そういう感じだったんですね。自分の鼻は本当はこんなに通るものなのかという感じでした。今年も1回目の注射を打ったのは鼻づまりとくしゃみの症状が、強くなってきて目のかゆみも強くなってきた頃に打ちました。その結果翌日から鼻はすっきり開通、鼻がついてないんじゃないかと思うぐらいすっきりなんですね。いつもそれだけ詰まってたということなんですけども、目のかゆみも全くなしの状態でした。ゾレアは採血結果と体重によって投与間隔が決まるんですが、私は4週間ごとの投与スケジュールだったんです。投与して3週間を過ぎるとちょっとアレルギー性鼻炎の症状が出るかなという感じでした。少しだけの鼻づまりと目のかゆみという感じですね。ちなみにゾレアを打つ前も打った後も抗ヒスタミン薬、ロイコトリエン拮抗薬、ステロイド点鼻の治療3点セットは欠かさず使っていて、この感想です。やっぱりゾレアいいですね。私にはよく効きます。ゾレアは作用基準から考えてスギ花粉症以外の他のヒノキやダニなどのアレルギー症状も抑えます。ただし適用は季節性のアレルギー性鼻炎というふうになってるんですね。花粉症の時期は毎日辛いという方には絶大な効果を感じられると思います。それではここからは今シーズン私が担当しているアレルギー性鼻炎の患者さんでゾレアを開始された14名の方々の経過についてお話しします。結論から言うとほぼ全員14人中12人はもう大変よく聞きました。お一人高校生でクラブ活動で野外によく出るという方は目の症状と鼻閉が少しだけ残るという方がいらっしゃいました。ただしこの方も改善感はすごくあるということでシーズン中3回投与されています。もう一人の成人の、女性の方も、少し鼻づまりが残るという方がいらっしゃいました。使用された方の背景は高校生から30代の方が多くて女性が多かったです。やっぱり鼻がグズグズされるのは女性は気になるという方も多いですね。コストよりもとにかく効果を優先したいという方がそれらを希望されています。花粉の時期はもうどこにも行きたくなかったけどすごく楽になったとおっしゃられる方もいました。投与の本数は1本から多い人では4本、ほとんどが4週間ごとの投与の方でしたが2週間ごと投与の方も少数いらっしゃいました。1回だけの投与で花粉のピーク時期を超えてしまった方もいらっしゃるんですけども、ほぼ全員が花粉症シーズン中にリピーターになられて複数回の投与をしています。目立った副作用のある方はお一人もいらっしゃいませんでした。強いて言えば4本投与しないといけない方というのは一度に4回注射しなきゃいけないのでそれが負担になるということがありました。費用については副鼻腔炎や鼻中隔湾曲症について調べることもあるので検査費用なども含めるとケースバイケースになってくるので、この辺りは受診された医療機関でご相談いただけたらと思います。ゾレアのホームページに詳しく記載があるので概要欄に貼っておきます。自治体によっては医療費の助成があるのでそれを利用された方も多いです。私の勤務している大阪府和泉市では今年の春から医療費助成が18歳まで延長されたんですね。来年の受験に向けて今年からゾレアをという方も多かったです。私も高校生の頃にゾレアがあったらどんなに楽だったろうなと思います。最後にどうしてゾレアの処方数が伸びたかについてこういうことが関係しているのかなと思い当たるようなことを3点ほど個人的な感想としてお話しします。これはもうちょっと裏話的なことになるんですけども、まず1つ目は私自身が結構重症のアレルギー性鼻炎持ちなので患者さんのしんどさについて深い部分で共感できるからかなと思います。アレルギー性鼻炎や花粉症って私自身の個人的な感覚からするとインフルエンザにかかった時よりもしんどいんじゃないかと思うぐらいなんですね。杉やヒノキのシーズンっていうのは3ヶ月ぐらい持続しますので放置してるとずっとしんどいしもう目もかゆいし本当調子悪いんです。病院にアレルギーの方が来られた時には自分と同じ苦しみを味わってる方なのかと思うともう診察する前から問診票を見た時点でよし任しといてしんどいのめっちゃわかるというスタンスで受け入れています。何かしら伝わるところがあるのかなと思います。一通り患者さんの訴えを聞いた後に時間の余裕があれば自分の経験についてお話しすることもあります。目がかゆすぎて高校生の頃は自転車に乗るのが恐怖だった経験とか花粉で溺れるほど鼻水がひどくてテストの答案用紙に落ちてしまって破れちゃったことがあるんですね。呆然とした記憶もあります。こんな感じで深い共感を示して信頼関係を築いた上でまず通常の内服や点鼻治療をしっかり行ってもらいます。それでもコントロール不良の場合に初めてゾレアの適用を考えるんですけれども、しんどいねめっちゃわかる、うまくいったら花粉症のない世界に行けるかもしれないけどやってみるというふうに提案しています。アレルギー性鼻炎のしんどさを医師に理解してもらっているという信頼関係があると新しい治療の提案も受け入れられやすいのかなと思います。2点目は現在私が手術を含めた鼻の治療をかなり多く手掛けているということも信頼関係を得やすい理由なのかなと思います。ここ数年は年間60から80件程度
内視鏡の鼻の手術を行っています。こういう実績が分かりやすく見えているということも大きいのかなと思います。さらに私が在籍する施設では CT がすぐ取れるので、鼻中隔湾曲症や副鼻腔炎など他の鼻疾患のありなし、関係性についてはっきりと物申せるんですね。他には鼻粘膜のレーザー治療や舌下免疫療法など鼻の治療というものはほぼ全て行いますので、アレルギー性鼻炎の治療を本気でやったらこうなんですよというふうに示しやすい環境と言えます。3点目はアレルギー性鼻炎の症状改善に伴う良いイメージっていうのをいろんな方向から提案できるということもあるのかなと思います。私は耳鼻科の専門医以外に高加齢医学、アンチエイジングの専門医でもあります。耳鼻科ではあまり強調することのないようなポイントから治療の提案をすることもあります。アレルギー性鼻炎による鼻づまりが改善することで夜間のいびき、無呼吸が軽減されたり、睡眠状態が改善することによる日中のパフォーマンス改善や美容との関連についてもイメージしやすくお伝えするようにしています。良いことばかりイメージいただくのではなくて、鼻が詰まってよく寝れないという状態であると発育や発達にも悪影響があっては困りますよねという、嫌なことを回避するという面からもお伝えしています。成績や運動能力が悪くなる可能性なんて少しでも少ない方がいいですからね。あとはこのような提案が患者さんの心になるべく届いてもらわないと困るので、説得力があるような身だしなみでお会いするように心がけています。分かりやすく一言で言うと、ラフな格好やサンダル履きでは診察しないということです。こういうの関係あるかどうかわからないんですけど、礼儀かなと思ってます。はい、いかがだったでしょうか。ゾレアはアレルギー性鼻炎の診療ガイドラインにも入ってきましたので、今後取り扱う施設はどんどん増えてくると思います。作用基準が既存のお薬と大きく違いますし、処方できる資格や投与の基準も細かく定められています。これまでの花粉症治療ではうまくいかなくてお困りの方はお手伝いできますので、ぜひご相談ください。このチャンネルでは耳鼻科関連、アンチエイジング、睡眠医学などに関連したお話をしています。よかったら他の動画も覗いてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。